カンカン、ウィンウィン、カンカン。死んだのか。嘘だね。一応。あ、これ、アスタキサラートですよね。まあ、そうね。この子どのくらいの間、鏡の部屋に閉じ込められてるんですか？1年くらい経つかな。かわいそう。ざけん。美大に通ってた時も、いろんなことが気になりすぎて結局続かなくなって、それでここに。あんまり好きなんじゃないかな。自分のキャパ取り越すと無理したから。うん、そうだから、またこの環境から逃げて。逃げじゃない。君がしようとしていることは、逃げじゃないよ。まあ、この環境から離れて、他の環境で生活を始めても、また同じように苦しくなるんじゃないか。確かに、そうかもしれない。やめろ。安倍さん、意味がない。分かってるだろ。意味がないから逃げんの。ちょっと待って、二人とも本当は何者なの？ん？いや、分かんない。さっぱり分かんないよ。分かんなかった。追及しよう。投げ出す。無理しないでいい。苦しくなるから。あの、二人とも知り合いなの？互いの人生について語り合い、良き同僚として、そして無人の親友として将来を共に過ごす。そしてその光はダストの不活性化に寄与し、感情を健全な状態に導き、一人一人の人生を喜怒哀楽にあふれた充実したものにしてくれるのではないだろうか。不確かな塵に惑うな。塵の中には輝く黄金などないのだから、確かな光を君の中に探せ。その光が全ての塵を照らしてくれる。